最新 FIFA ランク、日本の順位に海外サポが突っ込み殺到。国際サッカー連盟 FIFA は21日、最新の FIFA ランキングを発表した。9月シリーズでドイツとトルコを破った日本代表は20位から19位に浮上。2012年1月以来11年8ヶ月ぶりの10位台復帰を果たした。1位のアルゼンチン代表、2位フランス代表、3位ブラジルを元トップ5には変動はなし。アジア勢ではイラン代表が22位から21位、韓国代表が28位が26位に浮上し、オーストラリア代表が25位から27位に転落している。日本の順位に海外サッカー民から多数のツッコミが。どうして日本が19位なんだ？日本が19位なんてほとんど。19位なんて日本に失礼だ。なぜ日本はドイツよりも上じゃないんだ？日本が19位なのに、アメリカは11位、メキシコは12位、コロンビアは16位とはどういうことだ？どうして日本がトップ10に入っていないの？ここ1年間も卓越したパフォーマンスをしてるのに。日本は少なくともドイツよりも上にしないと。ベルギーをそこから外して、日本を10位に入れるんだ。うちは日本やメキシコよりも上ではないのにありえないランキングだ。日本はもっと高くすべきだ。日本は順位が上のチームでも少なくとも8チームは倒せるだろう。日本とアメリカの順位を入れ替えるべきだね。世界のみんなが日本を評価している。こちらは世界のフットボール2チャンネルです。あなたの持っているサッカー知識をぜひコメントにぶつけて、コメント欄を盛り上げてほしいです。他にも面白い情報を最新で知りたい方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。